このヒット商品のこう成功体験からこう何をこう教訓として学ばれたというか、こうヒット商品を生むコツっていうのは社長の中でどういうふうなことが大事だとお考えですか？ヒットっていうのはですね、あのうちは大ヒットっていうのは多分ないと思うんですよ。せいぜいスマッシュヒット、ニッチの商品、大メーカーは、バカバカしくて作らないぐらいで手間をかけようという、で、個人経営、まあ、失礼ですけどでは技術的には厳しいとか、そういったのうちの規模ならではのニッチな商品をきちんと売れるように作っていけばなと。それとうちですね、得意先に恵まれてるんです。あのほとんどの商社さん、あの国分さんとか、まあ、中心にですね、山江さんとか三菱さんとか三井さんとか、ほぼほとんどの商社さんに直接の口座がありますんで、いいものさえ作ればですね、売り場がいっぱいあるんですよ。なるほど。ですから年間とにかくいくつも、まあ、商品開発をして、で春夏秋冬って大体年間2回、発表の場があるんですけど、ここにはしっかり新商品をいくつか出していこうと。なるほど。こういったこう新しい、いつか当たるんです、いつか当たる続けることが大事です。こうしたこう大手がやらなくて個人事業主の方もちょっと技術的に難しいって、うん、この絶妙なラインの領域でビジネスをやっていくと。今はですね、はい、まあ、いつか大ヒットが出ればいいなと、うん、風が巻きなんか大ヒットだと思いますけどね、うん、これは何十億もありますから、売上規模としてですね、はい、なるほどなるほど。まあ、そうした中でこう通報さんの中でこうヒット商品を生むとか、新しいオリジナリティのあるこう商品を開発する上で大事にしていらっしゃる考え方だったり、こう商品作りのこうプロセスっていうのはどういうところがあるんでしょうか？一番大事なことは美味しいことです。美味しいこと、美味しいこと。消費者さんが手に取ってで買っていただいて、で実際食べていただいて、で想像されてた美味しさっていうか期待されてた美味しさを超えることです。圧倒的に美味しい。なるほど。これが一番大事だと思います。なるほど。で、うん、安心とか安全、これはですね、一番じゃない、ゼロ番、当たり前、ないとダメ。なるほど。ゼロ番ゼロ番もう一番じゃないです。安心安全あった上で、そうです、一番は美味しさであると。まさに。はあ、なるほど。またこう営業マンの方も商品開発に携わるというのは大変ユニークだなと感じたんですが、 そのあたりちょっと解説いただいてよろしいですか？営業マンというのは直接お得意先に行って、であるいは売り場に立つこともありますよね。ですから消費者に一番近いんです。ですから絶対営業マンはマーケッターであるべきだともうずっと言ってますんで、で一番素晴らしいアイデアは絶対営業の現場、売り場から生まれてくると思ってますんで。結構営業マンの方のアイデアをこう吸い上げる仕組みみたいなのもあられるってことですね。営業マンがアイデアをいくつも出して、で商品開発の現場でそれを揉んで、で試作品ができて、それを我々が試食してっていうのの繰り返しですね。なるほど。そういった通報さんなので、こう指針、ものづくりのこう指針としてやっぱりシンプルにこう美味しいもの、まずいものを作らないっていうのがあると伺います。そのあたりの考え方について改めて社長から伺ってよろしいでしょうか？まあ、私が入社した30数年前、非常にこう価格競争が激化し始めた時代だったんで、とにかく値段、もう価格、もうとにかく値段、ね、なるほどね。198円とか98円のプライスラインでいかに安く作るか、でお客さんに安く目玉商品のネタになるようなやつを198円の売り場の目玉商品を180円で卸してたんです。でこれやると得意先は儲からない。で我々ももちろん儲からない、よそとの価格競争ですから。で買ったお客さんは大して美味しくない、誰もいいことないんです。でそれじゃダメだということで、とにかくおいしいものを作っていこうということで、少しずつ少しずつおいしいものを開発して、価格競争をしなければいけないような商品は作るのをやめようっていう。はあ、当時社長が入社された時は1980年代ぐらいですか？はい、九州がもう価格競争に突入して、で流通戦争ですよね。はあ、
もういかに価格を下げるか。そうそうそう、ある意味通報さんも当時はそこに乗ってた、考えた最先端だったろうと思います。今の手からすると全然違うことをされてたっていうことですね、と思いますね。企業体からすると、はい、アンコラの商品とうちの今の商品はほぼ入れ替わってます。変化できた、それなりに変化できてきたと思ってます。お取引先とかも結構変わって、取引先も変わったというか、鶴屋さんとかですね、マーショクさんみたいに立派に、取引続かせていただいている企業さんもありますけど、その頃そうですね、一番大きかった取引先上から何社はもうないですね。なるほど、ね、その社長が入社当時はある意味こう価格競争の中でこう他社さんと同じようにこう安いものをイケイケでイケイケのこう儲かる方にっていうところだったと思うんですけど、そのご経験からまあ今の通報さん照らし合わせた時に社長の中での教訓といいますか、経営の中でこれが大事だよねっていうところっていうのはどういう部分ですか？一番大事なことは価格競争をしないこと、もうもっと言うと競争をしないことですね。競争しない、まあ、競合はもちろんありますよ。のり屋だけが、ふりかけ屋さんだけがライバルじゃありませんので、いろんな ご飯を食べるための副菜みたいなもんですから、はい、こういうのはですから他にもいっぱいあるじゃないですか、うん、おいしいご飯の友っていうのは、はいはい、ですからもう価格競争をしない、類似品ではないこと、うん、なるほど、ね、逆に言うと、まあ、多くの経営者がそっちはダメだって思われている方も多いと思うんですけれども、うん、こうオリジナリティを高めていくっていうのはどういうふうにしていけば高まっていくと社長としては考えていらっしゃいますか？美味しさの追求っていうのはやっぱ本当大事だと思います。皆さんに、社員さんに言うの、食に興味を持てって、もううちの商品だけじゃなくてですね、はい、世の中にうまいものがいっぱいあるじゃないですか。食に興味を持ちなさいと、はい、それ結構社員さんに逐一おっしゃってるんですか？います、はい、またこう美味しいものを追求すればおのずと儲かるっていうお話も結構印象的だなと思ったんですけど、はい、そのあたりのお考えについても言及いただいていいですか？そうですね、前も作ってれば、それはもう競争しないでいいですよね、ちゃんと分かっていただける、まあ、もちろんプライスラインとかですね、売り場でちゃんとお客様が分かりやすい、パッケージになっているとか、その前にバイヤーさんにちゃんと、納得していただけるとか、当然のことはもちろんありますけど、食べて お客様が食べていただいて、でうまいとなったら必ずまた買ってくれるんで、はい、美味しいものを作ればおのずと売れるし、おのずとそう適切な価格で美味しいものを作れば必ず売れると思います。とにかく美味しくないとダメです。なるほど、そうですね。まあ、のりメーカーとかっていうのも、まあ、通報さん以外にも、たくさんあったり、それこそのり以外 その商品のラインナップも他の企業さん持ってあったりってのあると思うんですけど、うん、一番のこう差別性というか通報さんのこう強みっていうのはどこだと社長として認識されていらっしゃいますか？どうなんでしょうね。うちですね、もともと通報のりっていう社名だったんです。通報のり株式会社という社名 で、はい、で私が、まあ、号令をかけたのはのり屋をやめようと、だから社名からものりを外したんです。だろう、社名変更されていらっしゃいますですね。そうですそうです、のり屋をやめようと、うん、その心とはだけどよく言われてたのが、例えばこうドレッシングですね、これつゆか、これめんつゆか、これ持って行って、なんでのり屋がここに作ったで、なんでのり屋がっていうのをあちこちから聞き出した。じゃあもうのり屋やめようって言うですから、いろんな商品、ここになりませんけど、黒糖とかやってますから。黒糖、はい、また沖縄でスペシャルで作ってもらって、全然また違う食材というか、そうそうそう、ま、ね、ですからのりって書いてあったらのり屋のアルバイトになってしまいますけど、うちはもう、まあ、総合って言ったらあれですけど、まあ、小さいながらも食品メーカーというもんで、うーん、なるほど、食品、のりにとどまらない食品メーカーを目指していこうと、まあ、ほとんどののり屋さんそれを持っていらっしゃると思いますよね。多分最大手の大森屋さんなんかそのつもりでしょうね。あ、大森屋さん、はい、結構広げていっていらっしゃる感じですか？
その一番難しいのがやっぱりアイデンティティであるこのノリというのを中央に置きつつ、そうですね、背骨はあっていいんですよ、はい、ノリ屋っていう背骨はあっていいんです。でノリ屋 のさっき言った乾燥させるとかですね、あの味を無添加で味の基本を組み立てるとか、ね、そういった技術を生かしてこういうの生まれてますけど、もう一丁離れてで全く関係ない商品開発もやってみようと。なるほど、はい、その時の社長の中でのこう判断基準というか、ここまでは OK、ここはブラしちゃダメっていうのは、うまいこと、もうそれだけ、うまければいいです。なるほど、はい、コアの美味しいかどうか。そうです、それともう一つはできないことはできないですよね。例えば常温流通しかできないんで今のところ、冷蔵チルドとかですね、はい、そういうのは今のところ扱う技の説明もありません、はい、なるほど。じゃあある意味できないことをしっかり認識しておくというか、まあ、それもありますよね。まあでもそういった会社を傘下に収めればできますよね、やろうと思えば。なるほど、なんかよくこう不得意なことに手を出して本業がこう悪化してしまうみたいなお話もあるじゃないですか。高経営ってですね、結局あれが関連、全く関連してないことはしない方がいいと思います。例えば私は食うこと大好きですけど、外食産業は絶対しないと決めてます、私の代では。それなぜなんですか。あれはハイリスクハイリターン、あまりにも、で関連があるとは思えないですね。客でいい、客のお客さんでいいと、そこのこう判断基準、ある意味こうど素人からすると食品と食費、食品というか、食っていう括りでは一緒じゃないですか。会食はですね、もちろん食のスペシャリストでいらっしゃるけど、ビジネスとしても真逆に近いですね。なるほど、ある意味こうビジネス構造をしっかり理解して自社が得意かどうか、できるかどうかっていうのを判断していくってことなんでしょうか。だから必ず関連、何かがちょっとでも関連していればいいなと思います。常温流通ができるとか、同じ得意先に売ることができるとか、ね、なるほどなるほど。うちのお客様は誰なのかとか、そうちの得意なこと、できないことは何なのかっていうのをまず認識することで、まあ、黒糖だったら親和性あるよねとか、そういう判断ができると、ね、はあ、面白いですね。そこで悩まれてる経営者さん多いと思うんですよね。あまり突拍子もないことはしない方がいいです。まあ、そういうことが得意な会社さんもいらっしゃいますよね、すごいなと思いますけど、私は無理です。なるほど、もし強いてあげるとしたら、御社目下の課題っていうのは何なんでしょうか。もっともっと商品開発の数を増やした方がいいでしょうね。得意先があるんですよ、うちは、はい、うちは売り先に困ってないんです。もう本当にたくさんのスーパーさんだけじゃなくて、スーパーさん、百貨店さんだけじゃなくて、セレクトショップとかですね、はい、専門店とか、はい、あちこちに得意先、口座、売り場持ってるんで、はい、ですから商品開発をこうノリとまた全然違 う商品を、これはですね、仕入れてきても構わんと思うんです。お得意先に紹介できるだけの商品の幅をもっと広げることでしょうね。なるほど、自社製品だけじゃなくて、外から OEM でもいいです、作ってもらってもいいです。なるほど、やっぱこう商品力があるからこそ、そういう販路っていうのも広がっていくっていうことなんでしょうか。もう逆なんですよ、販路があるんですから、商品力をつければ売り上げは自動的に上がると思います。なるほど、販路の広がりっていうのはどのタイミングで通報さんは広がっていかれたんですか。納豆ふりかけのヒットからですね。納豆ふりかけのヒットからからですね、販路先がブワッと広がっていったと。国分さんの育成企業に選んでいただいて、で、あっち国分さんのネットであっちこっちに行くようになってからですね。じゃあ逆にこう販路があるっていうのは一つ強メーカーの強みではあるんですね。うちはものすごく強みだと思います。だから小さな何て言うんだ、 NB なんですよ、ナショナルブランドなんですよ。小さな NB、なるほど、小さな NB、はい、